称弘中高兼は古い友だった。有能でね。彼なら私の策など全部お見通しだったろう。彼は主君春方を見捨て生き延びることも、友である私を倒し生き残ることもできた。だが彼はそのどちらもせず、潔白なまま主君に準ずる道を選んだ。そして謀略三昧で手が真っ黒に汚れている私が生き残った。戦いに勝ち残るたびに思うんだ。私は歴史に勝ち残っただけの何かを成せるのか、残せるのかってね。百万一心という言葉はね、実は彼からもらった言葉なんだ。一日一力一心とも読める。厳しい言葉さ、私なんかには重すぎる。人は一日も絶えまず何かを見据えて力を出していかねばならない。だが背負って未来につなげていかないと。そうして歴史は作られていくんだからね。